でもこんなんつけて 900g ってすごいですね。登山者たちがすれ違う時に挨拶するけど、疲れてると挨拶をたまに忘れる。こんにちは、ドローン空撮旅の時です。今日は大本命。これをもう僕めちゃくちゃ待ってたんですよ。でれーリュックめちゃ軽。これがすごいんですよ。一応こんな感じです。しっかりしてるんですよ、意外と。ウルトラライト系で UL 系でこれを待ってたんですよ。めちゃくちゃ軽いですよ。 3FUL ギア、中国のメーカーで最近だいぶ出てきましたよね。これ僕ポールも持ってるんですけどめっちゃ軽いんですよ。でこれまた詳細概要欄に入れておきます。これがちょっとなんか紐類、この横のやつ、ここ穴開いとるんで、でも880ってあったんですけど 900g になってますね。こんな感じです。900です。これでもさ、もうちょっと削れんじゃん。これもっと軽くしてほしいよね。絶対削れるよね。でもこれ多分しっかりしてる分あれなんですけどね、ここに負荷がいくから楽といえば楽なんですけど、中がこんな感じで、まあペラペラですけどしっかりはしてますね。いやこれが欲しかったんですよ。値段が、大体ですけど、中国から取り寄せたんですよ。でメーカーさんから直接買ったんで、1万3000円ぐらいかな。めっちゃ安いでしょ。そんな感じです。んでこれをね、とりあえずやっていかんといけないんですよ。一応だから紐と、これがゴム紐ですね。ゴム紐と、ほんで、ストッパーっていうかそんな感じのやつが5個入ってました。表って言ったらいいかな。表の方のここへあれなんですが入れていかんといけないんですよ。こんな感じで、ちょっと見えにくいかもわかんないですけど、通していくと。まあ簡単ですけどね。こっちから交差していくと。ここか。ここしかないよね。ここやね。できました。できましたね。で、こんな感じでいけますよ。こんな感じでいけますよ。
あ、これでも余裕持った方がええんか。どう思います？いや、めっちゃ俺に判断委ねられてるやん、この性能を。こう押さえながらやね、押さえながら入れて、こんな感じで。どこ行った？どこ行った？黒やから見えにくい。押さえながら穴に入れると。よいしょ、できた。よし、できた。こんな感じで。ヒントちゃいますかね。もうちょい。ここはちょっとくぐっとこうか。ここは。ね。この先はくぐっといた方がええよね。ちょっと余裕を持ってきた方がいいかもわかんないです。こういうところであれなんで。一箇所だけでいけるやろ、こうやしね。団子結びでいいですよ。これをなんかあれやろ、火で炙っとったり。こんな感じでいいのかな。さあ、ゴムのとこも炙っといたろ。これでいけるやろ。いい感じ。こうやって巻いていってからの、いや、ちょっと息つけ。こっち？わかんない。からのこれやな。これでこんな感じです。ちょっと見てるの分かんない。もうちょっとこんな感じでいいかな。軽い。軽いさ。トレッキングポールのやつを作らんといけないんですよ。4等分にしました、残りを。で、こいつを炙ります。炙ります。さあ、よし。こっちやで。どうしたらいいと思います？これ何なの？いっぱいついてる。そうそう、これ内側が針入れやんとあかんのですよ。なんかね、ちょっと固めっていうか、シルバーシートとかウレタンマットとか、マットを入れないといけない。3F UL ギアの
バックパックに入れたらこんな感じです。いい感じで入りました。とりあえずね、ポケットがこうやね。これ裏の上ね、下で、ここが、まあ、マットに入れる部分です。背中部分です。ほんでこの腰のベルトのところにあるんですよ。結構大きいですよ、思ったよりか。こんな感じ。これが2箇所あるんですよ。これね。でもこんなんつけて 900g ってすごいですよね。ほいで、あと自分から右ですよ。自分から右の方はこういう大きなポケットがあるんですけど、ポケットあるんですけど、ここが穴開いてるんで気ぃつけないと、ポケットと思ってバーって入れとったら、ここからポロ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 ってそんな感じですね。こっちもこっちも同じポケットはあるんですけど、ここね、ポロポロってほんで、ここですね。まあまあ大きいですわ。結構手2つ分ぐらい。2つ、3つ。まあ無理して3つ。無理して3つぐらい。中に、ありました。こんな感じ。こんな感じですね。こんな感じです。あとトレッキングポールをどうするかやな。どうしよう。なんかね、トレッキングポールをここにつけてはった人いてなかったんですよ。これ利便性めっちゃいいんですけど、ただね、一点ちょっと怖いんですよね。なんかもしこけたりとかしてガーンって当たりそうで。でもちょっと利便性ええから、これちょっとやってみようかな。ここであんまりおすすめはできないけど、これがええか。なんかちょうど当たりそうやな。それか。これでね、これええんちゃう。でもここはさすがにない。おーってなるかな。ああとか言ってどう思います？ここはどうでしょう。ここやったら別になんか、やっぱここかな。でもこれ当たるしな、これ。ほら。でもね、ここね、僕ちょっと正直、ここら辺カメラかなんかを入れたいなとは思ってるんですよ、実は言うと。ここら辺がね、なかなか難しいです。難しい。でもここ楽かな。なんか下
でもあれか、トレッキングポールしてやったらあれか。やっぱここが変ちゃうかな。あかんかな。いった。痛いね、やっぱし。やっぱここか。ここしかないか。難しいですね。ちょっと考えます。一応こんな感じにちょっとだけ荷物入れてみました。やっぱ軽いですよ。まああと水筒がね結構重たいんですよね。なかなかこんな感じで。で脇にはもうこれ三脚にしました。これちょっとまだ弱いんで何かしら固定したいなとは思ってますけど。でこんな感じで、このポールはこっちにやってます。こんな感じでいいんとちゃいますかね。どうですか、かっこいいでしょ。めっちゃ軽いっすよ。これやったらいけるー、いけるわ。これバッチシやでこれ。ちょっと緩いからな。これゴムよりかあれの方がええと思うんだけど、紐、普通の紐の方が。何だっけ、タープロープやったっけ、書いたろうか。まあこんな感じです。これいいですよ、絶対に。なんかリュックここ取りたいなっていう時にリュックをこういちいち毎回やってたらめんどくさいんで、ここでパッと取ってで撮影してみたいな感じで。あとここにいっぱいつけていかんといけないんですけどね、またやってみますわ。これでだいぶ楽になると思います。以上、ドローン空撮旅人の時でした。グッド及びチャンネル登録よろしくお願いします。ドローン空撮旅人は観光旅行の絶景のドローン空撮、キャンプや登山の癒しの風景やギア、道具などの動画を上げていきますので、よければグッド及びチャンネル登録、呼び鈴登録よろしくお願いいたします。